ツイステッドワンダーランド。拙者、幸せになります。ってどう考えてもおかしいだろ。何その目、そんなに僕の格好が面白い？見せ物じゃないんだぞ。帰れ帰れ。煮るなり焼くなり好きにしてくれ。思い込みの激しい人って怖いよね。物事を客観視できないって、拙者が一番近寄りたくないタイプですわ。フラッシュモブでプロポーズってどうなの？僕がされる側だったら恥ずかしすぎて即家帰るけど。惚れた腫れたにうつつを抜かすような奴は何をやらせてもダメ。学生なら黙って勉学に集中。そんなにジロジロ見ないでくれる？消えてなくなりたくなるからさ。どこにも行かないで。僕とずっと一緒にいて。うわ、激重感情キモ。プロポーズとか一生せんどこう。無理やり髪の毛をセットされたせいで首周りがスースーする。髪を上げると落ち着かないんだよな。拙者恋バナは得意ですぞ。何せゲームや漫画で各種パターンを履修済み。プロと言っても過言ではない。他人と一緒に暮らすなんて無理。寮長になるまでの相部屋で拙者がどれだけ苦労したことか。エペル氏、意外とどう思う？急に花束振り回しながら雄たけびをあげるから、中の人変わったかと思った。何？もしかして、この服が着たいの？どうぞどうぞ、喜んで差し上げますよ。恋なんて脳の働きの一部でしかない。それを運命だなんだと、どいつもこいつもおめでたいことで。永遠の愛なんてありもしないもの誓えないよ。僕って誠実だからさ。